〇〇すれば猫は長生きできる。1、定期的な健康チェック。動物病院はマスト。2、バランスの取れた食事。適切な栄養素。3、十分な水分摂取。新鮮な水。4、適度な運動。適正体重。5、歯のケア。歯周病ケア。6、ストレス管理。快適な居住スペースを。7、予防接種。定期的に。8、寄生虫対策のみだにも。9、不妊手術。ホルモン疾患のリスク軽減。10、愛情たっぷりのケア。精神的な健康も大切。